こっちに来ないように。そうすればこうやって向こうに行くと。よし、こうすればこっちに来ないようにして向こうに水が行くと。よし、行くぞ。
ジオ。ネギマを焼いてみようかと思います。これスーパーで買ったやつなんですけど、まあパックがかさばるので、もう家でアルミホイルに包んで持ってきちゃいました。ネギマじゃない、ごめん、ネギマじゃなくて普通の焼き鳥。よいしょ。よいしょよいしょ。いや、やっぱり焦げちゃってるのかな。ついちゃうね、これ。やべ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 、縦になっちゃった、縦になっちゃった、落ちちゃった落ちちゃった、縦になっちゃった、よいしょ、焦げちゃったかな。湿ってて薪がつかなかったんですけど、この、焼き鳥をちょっと注入したら油が落ちてガンガン燃えてきた。よいしょ、ちょっとまめにやんなきゃダメだね、これは。やべやべ、ついちゃついちゃ、串が溶けちゃう、串が。ちょっとこうやって、一回ちょっと取るか。やべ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 、これこれちょっと、これ表面ばっかり焼けちゃってるかな、これ。よいしょ、どうしようか。よいしょ、あーやー、真っ黒になっちゃったな。でも匂いはすんごいいい匂いするんだよな。というか、豆にこうやって繰り返さないとダメなんだな、これ。焦げちゃったけど、そうじゃん、食べてみるかな。いただきます。うん、うまい。けどスパイスをかけるの忘れた。じゃあこのマジックソルトをもうかけちゃいました。これね、で改めていただきます、うん、うん。おいしい。もうちょっとかけようかな、これ、うん。でかけすぎたかな。火が通ってるね。あ、うまいうまい、おいしい。
ではビールいただきます。あーうまい。はあ、うまっ。いただきます。うまい。今日もずっと雨で曇ってたんで、でも焚き火ができてよかった。これから頼むよ。じゃあ肉をちょっと細かく、ま、切ってかな。肉を細かく切って炒めるよ。10で、このカット野菜のを入れます。こんぐらいでいいかな。よいしょ。よし。いいね、よし。焼きそば。
イスをかけて、ソース焼きそばなのでこれをかけると、ちょっと味見しようかな。味見をちょっと、もうちょっと、もうちょっとかけようかな、これ。もうちょっと。この、食べてみます。いただきます。うまい。うまいこれ。うまい。ああ。肉。うん。うまい。じゃがいもを切って、よし、玉ねぎ、じゃがいもと玉ねぎは本当に美味しい、炒めると美味しい、いつもやっちゃうんですけど、これは美味しいですね。
よいしょよいしょよいしょ。さっきのじゃがいもと玉ねぎ、残った野菜も入れちゃえ。よいしょ。よし。あ、いいね。うん。炒まった、炒まった。ではまた。よいしょよいしょ。炒めてだな。よいしょ。じゃあ、よし、オッケー。じゃあ、食べてみよう。もう、うん、火が通った、全然。うん。うん、うまい。うん。で、肉を。全部焼く。僕はもう牛肉よりも鶏肉よりも断然豚が好きなので、どうしても豚を焼いちゃいます。もう一本いっちゃいます。